番は世界陸上で7位入賞してリオデジャネイロオリンピックの内定をもらえたことです。私の持ち味は粘り強さだと思っています。世界陸上で後半粘り強く走れたようにオリンピックでも私らしさの出せるように今からしっかり準備をして本番を迎えたいと思います。やっぱり自分が一番目標にしていたオリンピックの舞台なので楽しみたいという気持ちとやっぱりそこでしっかり勝負したい準備をしていきたいと思っています。私にとってマラソンは自分を成長させてくれるものだと思っています。競技の面に関しては食事だったり練習の内容を考える力だったりそういうものをトラック競技をやっていた時よりもマラソンを始めてからの方が強くなったかな、考える力が強くなったかなと思います。オリンピックまであとまだありますけど、それまでも今までやってきたように自分のできることに精一杯力を注いで成長していきたいなと思います。徳島では走っていてもいろんな方に頑張ってるねだったり、この間の試合良かったねっていろいろ声かけてくれる方が本当に多くてすごく嬉しいです。その方たちにこれからも応援してもらえるように私もしっかり頑張ってオリンピックの舞台に向けて頑張っていきたいと思います。